先生、お茶が入りましたけど、あちらにいらっしゃいません？夕暮れの空に冷え冷えとしたいい月が出てますわ。私、先生のお気持ち分かりませんわ。どうしたの急に。おいしいわ。恵子さんは若くて綺麗だからよ。あなたは私の自慢だから。私の嫉妬の目で。そう、それじゃあ嫉妬しなければいけないのは私のようね。先生の嫉妬？嬉しいわ。私、上野先生より他の人には悪い娘にも悪魔にもなれる女なんですよ。いくら若くて美しいにしたってひどいわ。冷えてきたわ。部屋入りましょう。私、上野先生に身も心も捧げて生きてる。先生、先生、恵子さん、私がうなされたの見てたの？ええ、しばらく。夢よ。あなたは眠ってても私の周りをくるくる回ってるの。怖いわね。痛いじゃない。痛いように噛んだんですもの。いけないわ恵子さん、いけないわ。先生に教わった通りです。この前の茶畑の絵は面白かったわ。若くてね。先生、私には男先生しかないんです。男先生しかないんです。恵子さん、そんなこと言ってると不幸せになるわよ。不幸せな一生に。私、不幸せなんて少しも怖くない。てるんです。電話をかけてみてちょうだい。はい、冷たいお水持ってきますわ。ちっともしょっぱくないわ。お湯にお入りになったから。恵子さん、あなた機嫌が治った？先生のご機嫌が治ったら私は嬉しいですわ。